なんだやですよねこれ。無理やな。サワラか。サワラやったら最高なんですよ。全然大丈夫ですよ。はい。シャイルは投げていこうかな。今日は響き少年から仮パクしたペンチ。ちょっととりあえず無風ベタ投げなんですけど、2択ミノを投げてみて、カット投げて速度合い。ミノを50ミリなんでゆっくり分けそう。食った。うっせよ。いきなり食ってきた。一投目。もう一投目で当たったっす。めっちゃ油断してました。なんかわからんすけど。よいしょ。よっしゃ。なんだこれ。なんかわからんな。あ、大丈夫です。ランニングですか。動画ですか。撮ってもらえるんですか。マジですか。それありがたいです。なんだやですよねこれ。無理やな。サワラか。サワラやったら最高なんですよ。なんすかこれ。ブリか。ブリだって。あっちの階段に持っていきます。すいません、ありがとうございます。なんか申し訳ないです。いいですよ、ここまでで。はい、ありがとうございます。すいません。よしよしよし。いきなり来たやん。よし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 。はいはいはい。おー、いいっすね。ルファーは手っ取り早いな、マジ。いやー、嬉しいね。
サクティア。やべえ、針一本になった。もうバレてもいいけど別に。よいしょ。どうしようかな。どうやってランニングしようかな。でも針は側でかいけど。おお。イェイ。両かかったね。腹にかかり直した。よいしょ。あ、腹に、さっき口に、ちゃんと口にかかっとったけど、腹にかかり直してくれました。これはバレなくて。すごくね？すごくね？ 3 倍と、3頭で2倍とっていう。やばすぎるだろ。どうしようかな。一旦、ルアーを持ったらいいかな。よいしょ。これがいいね。はい、やりました。引っ掛けみたいになってるけど、ちゃんとルアー口で食ってました。途中でかかり直したって感じだね。よいしょ。ちょっと待って、危ない。危ない。ベール返して。もうベール返ってる。ナイスナイス。もうやばい、取れた取れた。危ない危ない。オッケー。よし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 。よしよし。太っとんね。太ってる太ってる。はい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 。あ、これパンパンしとるね。今日は俺ついてるぜ。はい、やりました。まあ多分6キロ、7キロとか。ブリ暴れるけんいかんじゃんね、マジ。もうこれダメやん。これ持ち帰れせないかんか。いや、とりあえず、血抜きまでしようかな。ペンチ向こう向いてきたね。そろそろ。あ、もち。取れた。ナイス。バカ絡まったよね、ゲ。クソが、お前。ゴールデンタイムにお前。
おお、サワラ来たっす。サワラでした。全然引かんなと思ったらサワラでした。これぶっこ抜いたら危ないっすよね。いや、あっち持っていこう。よいしょ。2本目はタイドプールに変えてサワラです。これ魚はブリいらんすよね。いいんすか？あ、全然いいっす。おー、いいっす。今日のショーとかルアー4頭で2匹でした。最初ミノを3頭投げて1バイトで、後からタイドプールのタイプ2の200投げてサワラあがます。多分メーターないかな。90、これゼロやろ、98ぐらいやな。